こんにちは。今回はこちらキャンデーで購入しているニューエンジェルコットン、こちらのカラーナンバー57番を使って巾着ポーチを作っていこうと思います。カラーナンバー57番、綿 100%、 25g、 65m 入っています。で、かぎ針が3号か4号ですね。で、こういうのを使っていきます。中からこうやって芯を折って、こういうふうに芯を取り出して糸を出していきます。で、中から芯を出して糸を取り出してきました。で、ここからこういうふうにして鎖編みをしていきます。グッと締めて鎖編み1、2、3っていう感じで好みの長さ鎖編み編んでいきます。はい、今回鎖編みを30目で決めていこうかなと思います。で、立ち上がりを1つして裏返しにして、立ち上がりではないその次の裏山、ここを取って細編みで、ここにマーカーつけていってもいいですね。マーカーつけて1つ目っていうことで、それであとは裏山をずっと針を刺して細編みで最後まで同じように細編みで取っていきます。はい、こんな感じで最後の方まで細編みを入れてきて、一番最後のところも同じように細編みで取ったら、いつもと同じようにここで底を作っていきますね。で、同じところにあと2つ細編みを入れるんですけど、1回目はこういうふうに向こう側に糸を持っていって巻き込んで、で、同じところにもう1回ここから手前に巻き込んで編んでいきます。編みくるんでいきます。それで最後のところ3個入ってることになりますね。で、次はこのあと2つ残ってると思うので、ここに針を入れて裏に糸を当てて、糸がある限り巻き込んで編んでいきます。針を入れて糸を巻き込んで細編み、それでずっと最後まで同じように細編みを入れていきます。はい、こんな感じで最後の方まで編んできて、一番最後のところ同じところに細編みを2つします。1、2で、2つ目の引き抜くところで次色を変えていこうかなと思っていて、こちらね、セリアで購入しているエンジェルコットン、ニューエンジェルコットンで、同じ種類だと思うんですけど、違う、ちょっとこう比べると違う感じになっていて、まあ、組み合わせるとめっちゃ可愛くなるんじゃないかなと思うので、こちら入れていきます。ちなみにね、長さとかも全部同じだと思うんですよね。25g、65m、3号、4号、同じですね。で、カラーナンバー12番を入れていこうと思います。で、あらかじめ出しておいたので、これを裏に当てて、糸がある方、この巻き込んだ糸が裏にしてるので、裏に糸を当てて、で、ここでこういう風に全部押さえて、で、糸をかけて一番最後の細編みを完成させます。で、ここは、本当はここは大きく出して、スッキリ見せていきたいんですけど、まあ、この糸が細いから目立たないかなと思うので、手前から向こうに針を刺して、一回だけ糸を巻き込んで、引き抜きして、立ち上がりをここから1。で、次もこの最初使ってた糸も使っていくので、鎖編みを2個するときに巻き込んで、で、次3個目のところにまたこういうふうに向こうから手前に持ってきて、こういうふうに巻き込んで編んでいこうと思います。で、4個目鎖編みしないんですけど、こういうふうに向こう側に渡して、糸をかけて次長編みをしていくので、ここで止まるんで、これで進めていこうと思います。で、ここで3個目鎖編みのところをマーカーしといてもいいですね。これは1目として数えていきます。で、糸をかけて、この根元はこの鎖編みが入っているところなので違くて、次から1、2、3個目ここに細編みの頭を取って、長編みを1、2、3、同じところに長編みをしたら、次は鎖編みを2つ、糸をかけて同じところに長編みを3個、1、2、3、3個したら次は糸をかけて1、2、3個目、3個目の細編みの頭に長編み1つ、
で糸をかけて次はこの入ってないところが 1,2,3 個目、ここに針を入れて長編みを同じところに3個、1,2,3 で3個したら鎖編みを2つして糸をかけて同じ目に長編みを3個、1,2,3で3個したら糸をかけて1,2,3個目のところに長編み1つ、このセットの繰り返しをずっと交互に最後まで入れていきます。はい、こんな感じに一周同じように交互に入れてきました。で次は一番最後長編みしたところでこのまま最初の鎖編み6の3目のところにつなげようと思うんですけど、最後はね1個しか空いてないんですけど、このままつなげようかなと思います。ここで上に取って糸を巻き込んで、でここの引き抜きのところで色をまた変えていこうかなと思います。こういう風にして糸を持ってきて引き抜き、それで緩みがあればここで解消させて、また巻き込んで立ち上がりを1で、向こうにあるので紫を手前に持ってきて、あ、両方紫だなで向こうに3個目3個して、で4個目しないんですけど、こうやって巻き込んで糸をかけて次の段っていう感じで、ここの鎖編み2つのところにまた長編みを3個、1,2,3で鎖編み3個のところにまたマーカーつけて進めていってもいいですね。でまた鎖編みを必ず2つして糸をかけて同じところに長編みを3個、1,2,3で、この編み方も今まで何回かしてるんで、それもよかったら下の概要欄にリンクを載せておきます。見てみてください。めっちゃ可愛くできてるので、いろんな糸でね編んでるんですね。で糸をかけて次は前段で編んだ長編みのこの足を拾って、で表引き上げ編みで糸をかけて、次はこの前段で編んだ穴のところに長編み3個、3個したら鎖編みを2つして糸をかけて同じ目に長編み3個、1,2,3で次は糸をかけて前段の長編みの頭に長編みの足に表引き上げ編み、糸をかけて前段のこの穴のところに長編みを3個、1,2,3 3個したら必ず鎖編みを2つ糸をかけて同じところに長編み3個、こんな感じにすると色を変えながら交互に編んでいこうかなと思います。こんな感じでぐるぐるつなげるところもさっきしたみたいな感じで同じようにつなげて、ずっと何段か編んでいこうと思います。で何段編みましたっていう感じをお伝えして進めていきます。はい、今回これちょっと使ってるんですけど、これで紐を作って完成させようかなと思います。これはセリアで購入したニューエンジェルコットン、カラーナンバー10番ですね。この辺は同じですね。こういうのを使っていきます。中から出して、まあここをね一応完成させますね。それで一番最後の長編みしたところで、最初の鎖編みのところ、ここに針を入れて、で引き抜きで、でここはブランとなるので鎖編みを一つしてグッと留めておきます。で糸をカットして、もう片方の方もここで巻き込んできてるんですけど、外せたら外していこうかなと思います。カットして切り離して、まあ、編み切りって感じですね。で引き抜いて、ここまでできるだけ同じ色のところで糸始末したいので、ちょっと巻き込んで編んできたんですけど抜きます。こんな感じで糸始末していきます。針に糸を通して
まあ、この穴がね、がっぽり開いてるの、この巾着の時めちゃくちゃ便利ですよね。これで、まあ、何つけていっても可愛いんですけど、結構大きく開くから、利用させてもらおうと思って。これで、こういうところを通ると結構分厚くなるかなと思って、この端に持ってきたくないんですよね。で、引き抜いたところをこう、引っ掛けて、で、またこういう風に進んで、ちょっとずつ返し返し、いつものように糸始末していこうかなと思います。こうして、で、糸を引っ掛けて、中側に、この中心部分のところがちょっと、分厚いかなと思って、今言ったっけ？で、こうやって返し返しで、何回かしておくと、安心かなと思って。まあね、めんどくさがりなんで、本当はね、やりたくないんですけど、なんか心配性なんで、何回かしますよね、こうやって。で、ここはちょっとね、分厚いかなと思うので、またこういう長編みがいっぱい入ってるところ、ここに移動して、ここで何回かしといてもいいですよね。まあ、どんだけするんだっていうぐらいしますね、こうやって穴が。結構大きめに出る柄は特に。で、こういう中の薄い方もちょっとこう引っ掛けても安心かなと思います。まあ、糸始末もいろいろあるんで、しやすい仕方でしてみてください。それで、最後こう糸を割って出てきてもいいですよね。で、これで何回かしたので、ギリギリで糸をカットして、で、こういう糸始末も全部していきますね。最初も残してたと思うんですよ。こういう感じで。こういうところも全部同じように返し返しで糸がある限りしていきます。で、まあ、一応ね、鎖編みを作っていきます。私は鎖編みで紐を作るだけなんですけど、こうやって、中から出して、で、同じ号数で6号で、こういう風にしてぐっと引き締めて、ここから1、2、3っていう感じで好みの長さ鎖編み編んでいきます。はい、こんな感じで今回は130目で決めていこうと思います。で、この状態で糸をカットして、で、セット抜いて2本作ってきました。で、今からこの紐を作ったので通していきます。針に糸を通して、で、この両方端を決めて、まあ、これは決まりやすいと思うんですよね、柄的にも。この柱を中心にここから入ってここから出てきます。こういう風にして、で、この大きく開いた穴のところを全部通っていこうと思います。こんな感じで、こんな感じで最後まで通していきました。で、これでちょっと確認してみて、巾着としてシュッとスムーズにできなかったらちょっと考えようかなと思いますね。これで同じように同じ長さ持ってきます。これでシュッと、ちょっとスムーズにいかないので、ちょっとね、糸を飛ばしていこう、この間を飛ばしていこうかなと思います。もう2本とも全部抜いていきます。はい、ちょっと通してみて、こうやってスッとスムーズにしまったので、これでいこうかなと思いますね。めっちゃいい感じなんで。これはね、どうしたかというと、まあ、両端はこのまま決めて、この柱は境にここから入って、で、ここを取ってたんですけど、これは飛ばして、次のところを取ってました。で、この一本は一本としてみて、次の穴のところに刺して、で、ここはこの穴を刺さずに、次のところを刺すっていう感じで、ずーっと通してきてました。で、こちら側と、こちら側、いい感じになったので、これで合いましたね。こういう風なのが理想だなっていうので、こっちが引っかかって、で、もう一本は同じところを通ってるんですけど、開いてるっていう形が理想なんですね。こういう同じ感じ。これでちょっと仕上げていこうかなと思います。まあ、やり直してみるもんですね。こんな感じでグッと締めて、で、こちら側も結び目と結び目を結んで、結構ね、この開閉がしにくかったら使わなくなっちゃうと思うんで、結構大事ですよね、スムーズに開くっていうのは、閉まるっていうのは。ぐっと閉めて、で、こ
ここで結び目と結び目を合わせてでカットします。長めにカットしてみたりしてもいいですよね。これぐらいにしようかな。これで完成です。シュッと、あ、いい感じですねこれが表で筋がのこう出る感じですね。で裏でも使えますね。こんな感じ。裏はちょっとあの見え方が変わると思うんで両方使えますよね。中側にこういう風に結び目がくるんですけど、この状態でこういう風にしても使えるんで両方楽しめるかなと思います。これちょっとサイズを測っていきます。めっちゃ可愛くなりました。まあもちろんね、一色で編んでもめちゃくちゃ可愛い柄なのでいいと思うんですけど、まあいいですよね、こう交互に入れていくの。横幅がね、ペタンとした状態で19センチ。で、深さがちょっとここ合わせていきますね。この一番高いところで 21.5 センチぐらいですかね。このものが入るところで19センチぐらいになってます。結構伸びるんですけどね。こんな感じになってます。かわいい。これ2玉と、まあ、同じ色ですると、こういう糸の残りから見て、まあ、二玉でいけるんじゃないかなと思いますね。紐も全部合わせて。まあ、好みになると思うんですけどね。この横幅も、深さも。まあ、正方形にしても可愛いと思うし、形も色の組み合わせもいろいろ楽しんで編んでみてください。今回も最後まで見てくださり、ありがとうございます。